どうも皆さん、こんにちは。簡単ウクレレ教室ガズレレのガズでございます。このガズレレ YouTube チャンネルはどんな方でもあっという間にこのウクレレで音楽もりもり楽しめますよ。ということで、日々レッスン動画公開中、今日ももりもりやっていきます。今日は G-Love ブラックビューティーウクレレと、はい、簡単バージョンでは初めてウクレレを使ってやっていきます。ただいまこの G-Love のウクレレたち、ガズプロデューサーの最高品質ウクレレ、大好評販売と予約受付期間中、概要欄に貼っとくんで、ぜひこのウクレレチェックしておいてください。さあ、今日レッスン入っていきましょう。今日のね、課題曲はね、めっちゃ熱い曲来ます。こちらです。ドン、限界突破サバイバー、氷川きよしさんの、歌われる曲です。これドラゴンボールスーパー、あのですね、超熱い曲です。これ紅白でもね、歌われたことあるということなんですけどね、まあパワフルでですね、これはですね、なかなかね、中身がもう濃厚ですよ。ちょっとこれね、しっかり取り組まないとですね、ちょっと舐めてると痛い目に遭いますからね。はい。2バージョンでやっていきましょう。はい。最初のバージョンは、それでもね、初心者さんでもなるべく簡単にしている、超シンプル簡単バージョンをゆっくりやります。こっちは大丈夫だと思います。かっこいいバージョン。こっちはもう決めとですね、フレーズがもう畳みかけるように応酬でですね。まあもう脳トレ要素すごい高いのと、やっぱ歌のね、このエネルギッシュな感じもやっぱ込めたいですからね。こっちはかなり深くなってます。2バージョン最後までご覧になってください。さあ皆さん、音楽を始めましょう。音楽って聞くのも最高だけど、やる方がもっと最高。今ご覧いただいているガズレレ YouTube チャンネルではですね、私今まで音楽やってみたいけど全くやったことないですとか、楽器にチャレンジしたんですけど挫折しましたみたいな、そのあなた、もうあっという間にできるね、もう革新的でものすごくいいレッスン動画公開されております。やってみたいなと思った方、概要欄にガズレレのウクレレの始め方、リストになってますんで、その動画を見ながらね、どんどん練習していってすぐできますからね、やってみてください。このガズレレ YouTube レッスンなんですけども、ね、課題曲2000曲近くあると思うんですよね。皆さんの好きな曲きっとあると思います。どうせレッスンするんだったら、プログラムに応じてやるのもいいんですけど、自分の好きな曲やってみるのもいいと思います。そんな場合はですね、やってみたい曲名スペース、ガズレレという感じで YouTube で検索していただくと出てくる可能性あると思いますよ。はい。で、ホームページに行くといろんなジャンルボックスとかいろいろあってね、いろいろ選べるようになってますので、ぜひどんどん音楽聴くからやるに変えていきましょう。さあ、それではレッスンの方入っていきましょう。まずはね、シンプル簡単バージョンゆっくりやりますよ。限界突破サバイバー簡単バージョンやってみる。 1,2,3,4 ダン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 さんの歌う限界突破サバイバーガズレレシンプル簡単バージョンやってました。いやー、エネルギッシュな曲です。これね、歌も難しいですよ。あのね、ゆっくりやってもね、歌がこうどんどん畳みかけるように来るんでね、まあまあよく聞き込んでやってください。そして今やったね、ガズレレショートカットアレンジバージョンは、あの YouTube に上がっていたオープニングの長さだと思うんですよね。はい。これ1番までなんですけど、ここまででもですね、
まあもあの内容盛りだくさんなんで、まずここまでやってみてください。はい、今の、ガズレレ動画まず見ていただくと分かるんですけど、歌詞とコート出てますから、まずはねこの動画を見ながらあの練習していただいて、1個目のゴール設定としてはこのねガズさんのね簡単版の動画と一緒に弾いて歌えるようになったら素晴らしいと思いますよ。できるようになった方おめでとうございます。さあ次のステップどんどん行きましょう。次のステップは一体何かというと、こんなガズレレ YouTube を一切見ずに皆さん一人だけで歌ってリズムを生み出して音楽を生み出す、これをやっていただきたいなと思うんですけれども、最初から歌詞とコードを丸暗記するのはめちゃくちゃ難しいんでね、最初のうちは楽譜を見て何回も何回も練習していくうちに、いずれは体に覚え込ませちゃって大空に向かってこれ声高らかに歌うみたいなのは素敵だなと思うんですけど、まずねやっぱり楽譜練習がいいと思います。でも楽譜ってどこにあんのという声が聞こえてきそうですけど、安心してください。今のね、限界突破サバイバーのこの演奏はガズが書いている手書きのねノート、これを見ながらやっていきました。たった今のね1枚までの間でこのボリュームですからね、2枚にわたってます。これもうちょっとしたらこんな風に大きくね画面に映して、みんなもこんな風に書いてみたらいいじゃんってシェアしようと思うんですけど、今大変便利なサービスが始まっております。これです、ガズクラブ。このガズクラブって一体何かというと、毎月660円のクラブ活動費を頂戴しまして、今日のね限界突破サバイバーを含むねガズが手書きで書きまくってきた膨大な数ノート楽譜の中から毎月5曲お選びいただいて、この曲いいな、この曲やってみたいみたいな感じで選んでいただいて、即座にお手元にデジタルデータとしてダウンロードしてすぐに練習入っていけるよという画期的なサービスなんです。そしてですね、このガズクラブは楽譜のダウンロード以外にもですね、いろんなコンテンツがあります。毎月2回全世界中のこのガズクラブメンバーが集まってワイワイセッション、課題曲を決めてもうめっちゃ盛り上がります。大セッション大会ガズオンを開催しております。毎月2回ですよ。はい、それにねガズクラブメンバーの方だけが使えるアプリがあったりとかしてですね、みんなの演奏動画アップロードできる非公開のページがあったりとか、なかなか盛り上がったです。メンバーのコラムもスタッフガズレレ G ラボスタッフのコラムなんかも楽しめるで、そんなもんは盛りだくさんです。それちょっとねこのガズクラブとはまた違うんですけど、このガズレレ大学っつうのもやってるんですよ。こっちは大学ですからお勉強ですよ。毎週2回によるライブ配信、これは YouTube メンバーシッププログラムというのを利用してまして、 YouTube はパソコンで見る人ここに、下にメンバーになるというボタンがあると思うんですけど、それから入れます。こっちは毎月590円で毎週2回45分のライブ配信、テーマを決めてものすごくマニアックに分かりやすくチャットでもやり取りしながら濃厚にやってます。ぜひこれもチェックしてみてください。概要欄に貼っておきますよ。そしてあと毎朝4時半からガズラジやってます。スタンド FM というアプリでもやってるんですけれども、最近ではですねガズラジ YouTube という YouTube チャンネルも立ち上げましてですね、まあ同時公開してるということで、毎朝4時半から365にとってもいい話をしてますんで、ぜひ聞いてください。無料で聞けるラジオアプリになってます。今ご紹介したこの3つのコンテンツ、概要欄に URL など貼ってますんで、ぜひ見てみてください。それじゃあ楽譜を見ていきましょう。限界突破サバイバー氷川きよしさん、ドラゴンボールスーパーですね。今日は2枚にわたってますよ。山盛り見ていきましょう。イントロなんですけど、このイントロからしてね結構すごいんですよ。シンプル簡単バージョン、ここ伸ばしてシンプルにやっていってこういう風にやったんですけど、かっこいいバージョンではここねタタッタタってこのフレーズが入ったり、ワンブロックコードが4つだったりして、ここ G というコードも出てきますからね。今日かっこいいバージョンではかなりねここら辺イントロだけでもねかっこいいバージョンはお腹いっぱい。この、ね、矢印マークはシンコペーションといってリズムが前に食い込んでいくよって、これ後で解説しますけどね。下の段に書いてあるのはかっこいいバージョンと覚えておくといいかもしれません。はい、でここのところも Am、Am2 ブロックなんですけど、このかっこいいバージョンではここね決めフレーズかっこいいの弾いていきますよと。でここから歌が入っていくということなんですけど、まずひとまずはね簡単バージョンの方も安心してこれを書いていってどんどん歌ってください。かっこいいバージョンの人はこれを書いていただいて、どんどん後で解説していきますからね。一時停止でここまでどうぞ。はい、で今紹介させてもらったガズクラブでこの楽譜のダウンロードしてもらうのめちゃくちゃ有効でございます。ガズのノートの特徴なんですけど、例えばここを見てもらうと、ここすっとんきょうにわらっていたいの、このすの上と木の上とわらのこの V があって、これ、ね、リズムがわかるんですよ。すっとんきょうにわらってたい、これでねリズムがわかるようになっていたり、歌詞カードには出てこないこの伸ばすところ、この伸ばすところとか、あとこのコードの位置に関するこれ歌詞の位置に、ね、ヒントがあったりとか、なかなかいいことになっています。あ、今救急車が運ばれているようですよ。消防車か救急車か、はい、聞こえてますかね。はい、ガズクラブダウンロードしていただくのもすごく有効だと思います。ぜひねご活用ください。お時間ある方はメモってください。はい、ここも結構ねワンブロックコード4つ入ってきたりとか、いろいろ変化があります。はい、そしてここ B メロいっぱい決めがありますね。たったこれ簡単バージョンでここタータって伸ばしてからタータ、これわかると思いますね。はいはい、こんな感じになってます。でここタータってこれかっこいいバージョンでここ決めていくということですね。はい、でここがですねサビの
手前のところなんですけど、ここはかっこいいバージョンでここキメが入ってリズムもちょっと変わってということがある。ここも後で濃厚解説していきます。簡単バージョンは簡単アレンジにしてます。でここからいよいよサビですね。はい、こんな感じになってます。はい、ここからはもうどんどんイケイケなんですけど、この矢印マークシンコペーションがかっこいいバージョンで入っていきます。はい、一時停止で変えていってください。 OK、これ最後のところもこの辺見てもらうとね、もう今日盛りだくさんなんですよね。ここトトタとなんかいろいろ書いてある。サビもね、リズムのね、これなかなかすごいですよ。結構これ難しいですよ、かっこいいバージョンは。ここも最後決めでコードがいろいろ展開してくるとかいろいろあります。カット、後で解説します。じゃあまず出てくるコード。今やったシンプル簡単バージョンはこっちだけ赤く囲ってるのは後半のかっこいいバージョンで出てくるんで、隠しておきます。言っていきます。C と Am と F と Dm、D7、G7、E7、Em7 の入門コードなんですよ。これ映ってるやつ。1、2、3、4、5、6、7。8個のコードでできましたと。この8個のコードはガズレレでは安心の入門コードのグループ。これです。ガズレレ必須コードです。このガズレレ必須コードっていうのは一体何かというと、このウクレレ音楽を始めた人に一番最初に覚えてもらいたい入門コード、10個のグループ。10個もあんのと思うかもしれないんですけど、これ入門コードなんで1個ずつ見たらどれも超簡単。だけど、いっぺんにドーンと10個ね、覚えようと思うと、押さえる場所とコードの名前とかも大体ごちゃごちゃになっちゃうね。私が皆さん、初心者の皆さんにスイスイ覚えられちゃうめちゃくちゃいい動画を撮ってます。概要欄に貼っときます。楽しく覚えられるね、ものすごいいい動画になってますんで、コード10個覚えちゃってください。はい、そういうことで、シンプル簡単バージョンやってました。ここからね、かっこいいバージョンに入っていこうと思うんですけど、まずですね、これシンプル簡単バージョンでしっかり歌のね、感覚を覚えておいてくださいね。これね、聞くとね、気持ちがいいんですけど、やってみたらですね、この掛け声が、うっふーとか、へーとか入ってくるじゃないですか。その掛け声が、なんか、に気を取られてると、次の言葉が出てこないみたいな、そういうマジックにはまりますからね。しっかり聞いて楽しく音楽をまず身につけてから、かっこいいバージョンのリズムを加えていきましょう。じゃあ、ここから、かっこいいバージョンの解説入っていきます。かっこいいバージョンではコード2個追加。今回は G が出てきます。G っていうのはなかなかガズレレは出てこないんですけど、この曲がどうしても使いたい響きがあります。はい、G っていうのは押さえる場所、ここと、ここと、ここ。ガズさんは、こう、人差し指を3弦の2、中指を1弦の2フレット、薬指を2弦の3フレットですね。はい。こうやって押さえてますけど、もちろん、人差し指で2フレット全部1弦、2弦、3弦押さえて、この中指で2弦の3フレット押さえてもらう G でもいいですよ。はい。この G という響きじゃないと、ちょっと気持ち悪くなっちゃうところは、イントロとか途中の A メロで出てくるんで、はい。この G はちょっとやっていきましょうと。いうことです。あともう一個、F7。これ最後の最後の最後の一番最後のところで、本当にね、0コンマ001秒ぐらいで出てくるんですけど、F を押さえたところに、3弦の3フレットを押さえる。小指でもいいですよ。はい。F プラス3弦の3フレットです。はい。これを一瞬使っていきたいと思います。はい。最後の最後ですね。はい。あとは同じでございます。そして今日はね、やっぱね、リズムがやっぱりね、やばいです。出てくるリズムはこれ、ドン、8ビートのチャとカッティングとシンコペーション。シンコペーションめちゃくちゃ入ってくるんですよね。はい。このリズムでいきたいと思います。今映ってるリズムの解説は概要欄に貼っておきます。概要欄にある、ウクレレでできるリズムでいろいろというホームページの1枚にそれぞれの濃厚解説レッスン動画がもうすでにアップロードしてますから、ちょっとやってみたいなとかわかんないなという方、そこでね、動画で見てリズムをマスターしてもらうのがいいと思います。で、ちなみに言っときますとね、結構このかっこいいバージョンはテンポが速いんですよ。もうこれはそれはもうドラゴンボールスーパーですからね。勢いがやっぱ肝心ということで、ここら辺も結構ね、難易度を高めているということだと思うんですけど、はい。もうね、今日はね、次々と説明していきますよ。まずイントロなんですけど、これカッティングで、ちょっとやってみると、G がいきなり出てきますからね。ちょっとゆっくりやります。ワン、ツー、スリー、フォー、デレンデンデンデレンデレンデッです。ちょっとその、G が出てくるんですけど、ここのタイミングですね。ちょっともう一回ゆっくりやります。せーの。カッティングでここ止めますよ。ダダっていうところをね。せーの。デレツクデレツデレダッダーン。はい。シンコペーションっぽい感じですね。で、次後半。デレツデデレツデデレツダッ。はい。矢印マーク、シンコペーションで E7 がドンとこう食い込んで止まる。ということになっています。これかなり難しいです。カッティングとシンコペーションと、ちょっと、不思議なタイミングのフレーズ。もう一回最初から。せーの、さん、はい。デレツッテレツッテレッタッ、G。デレツッテレツッテレッドン。はい。E7 で止まりました。この Em7 から G に行くところはちょっと難しいけど、これね、かなりめっちゃテンポ早いんで、普通っぽいテンポでやってみますと、ワン、ツー、スリー、フォー。デレツッテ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 。この切れ味。カッティングが結構ね、ダダッダダ、毎回カッティングですね。ここ要注意です。で、後半もシンコペーションの応酬、矢印いっぱい入ってくるでしょ。デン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 デ
シンコペーションで8ビートの茶。この疾走感がこの曲のね、まあ、かっこいいとこなんですよ。はい。8ビートの茶と疾走、8ビートの茶とシンコペーションのドライブ感。これがかっこいいですね。はい。そしてこの後、決めフレーズが入ってきます。A マイナーなんですけど、ちょっと僕の手見ててください。A マイナーなんだけど、離すか、抑えるか。この4弦の2フレットを0フレットか2フレットかなんですけど、せーの、0202000で止まる。わかった？ 4 弦だけの今言ってますよ。あとは全部開放弦。4弦だけで、0202000。こういうフレーズです。その、イントロの後半のリズムが入ったところからやってみましょう。せーの、3、はい。シンコペーション。ね、きついですよ。はい。でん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 。止まる。シンコペーションのフレーズですね。はい。こう一回シンコペーション入ってるんですよ。でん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 。はい。この A マイナーのフレーズ。A マイナーと A マイナーの4弦の2フレットを押さえたり離したりするだけですかね。はい。そして A メロに入っていきます。興奮すぞ、宇宙へゴー。ここなんですけど、これ前半はカッティングと8ビートのチャが混ざったフレーズで、しかもその後ワンブロックコード4つというリズムです。ちょっとゆっくりやってみましょう。ワン、ツー、スリー、フォー。興奮すぞ、宇宙へゴー。こうです。ちょっと演奏だけゆっくりやります。ワン、ツー、スリー、フォー。ダー、カカスカ。ダーダスカダンジーですね。ダーカカカカダンダスタダンジー。はい。ここかっこいいんですけどね。難しいっすよ。で、シンコペーションが入ってくるわけだからね。こう、じゃあ歌いながらもう一回。せーの、三、はい。興奮すぞ、宇宙へゴー、ジー。次。最先端の夢中をどう、A7。こんな感じになってます。あ、そうだ、さっきのコード一覧のところに A7 が抜けてましたね。A7、ここですね。かっこいいバージョンで A7 も入ってました。まあ、これ入門コードの1個なんで、ちょっと、後で書いときますけれども。はい、かっこいいバージョンで A7 が追加になってましたね。ということでございます。ちょっとこの辺難しいでしょ？ちょっともう一回やってみましょう。ワン、ツー、スリー、フォー。興奮すぞ、宇宙へゴー。G、最先端の夢中をどう。A7。このタイミングです。はい。そしてその次。このドーンに、ここもシンコペーション。D マイナー、D マイナーのところにシンコペーション入ってるんで入れてください。ほんで、A メロの後半は普通の8ビートのチャなんですけど、ワンブロックコード4つなんで、すっとんきょうに笑、ここもシンコペーション入っちゃった。すっとんきょうに笑ってたい、ドーン。ここのドーンが G ね。もう一回。すっとんきょうに笑ってたい、G。ちんぷんかんは慣れ。はい、シンコペーションが入った8ビートのチャでワンブロックコード4つ、なかなか畳みかけてきますからね。はい、それで I can get no satisfaction の後、うふうたいくつは、ここは B メロですけど、ちょっとここやってみます。ワン、ツー、スリー、フォー。うふうたいくつは、うふう石になる。こんな感じにしようと思います。このたったーのところ、うふうのところはカッティングで F で、これいきたいですね。今左手で一瞬止めてるでしょ。これをカッティングと言います。これで、タッタって伸ばしといて、その後は、リズムがね、ちょっとね、こう、ちょっとね、こう、リズムのこの疾走感が、わざと止めてるようなリズムなんですね。そう、トゥッゥタイクツワ、うん、伸ばして、1,2,3,4。こんな感じでちょっとアレンジしてみました。この、ウッフーのところのカッティングがキーポイントですね。A メロの最後からちょっとつなげてやってみようかな。I can't get no satisfaction. うっうたいくつは、うっう石になる。この後は普通のナイトビート。多くて落ちちゃう前にレース。で、次は、ここかっこいいでしょ。ここはさっきウッフーで伸ばしたところに8ビートのチャが途中で混ざってくる感じ。ウッフーワクワクのウッフーとチャカトンチャトスとチャ、リズムが展開してきますからね。最初ウッフーと2回目のウッフーっていうのはちょっとリズムが変わってきます。ここかっこいいです。はい、その次かっこいい決めがまた入ってきます。次の世界へなんですけど、これね C と D7 の決めです。ちょっとやってみます。ワン、ツー、スリー、フォー。次のチャ、世界へチャ、C, D7, D7, チャ。C, D7, C7, こんな感じです。1, 2, 3, 4. こうです。C, D7, C, D7. はい、ここ歌いながらやると、次の世界へ行こうね。いきますね。
いやー山盛りでしょ。これガズさんもびっくりしたんですけど、次から次へと毎回毎回パターンの違うリズムアレンジが訪れてくるわけです。これはなかなかのノートです。で、その次の世界へ行こうのところで、3連の8ビートのちゃんと決めフレーズみたいなやつです。ちょっとね、次の世界から続けて聞いてみてくださいね。せーの、3、はい。次の世界へ行こう。はい。タタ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 。こんな感じです。タタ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 。このリズム。テトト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 。3連でしょ。ダンダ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 ン。はい。それでその次はですね、また E7 で決めるんですけど、今度はカッティングの音を止めます。次の世界へって言います。せーの、3、はい。次の世界へ行こう。スタートダッツタ。ここで、ダッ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 、ツタダダッ。こんな感じですね。なってるんですけど、ダッダッと、同じ3連のタイミングなんですけど、今度最後の2ブロックはカッティングを入れるという。ダッここですね。で、最後、カノンセイノードはサビに行くときに G7 で、カノンセイノーと入っていくと。ここがですね、なかなかでございます。ちょっともう一回最後の、次の世界へ帰ってみましょう。ワン、ツー、スリー、フォー。次の世界へ行く。あー、なんだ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 。だ、だ、だ、だ。カノンセイノー。はい。G7、ダダダって、サビにドーンと畳みかけていきます。このカッティングでこの音を止める E7。これが入ってきましたよ、ということでございます。すごい応酬ですよ、リズムの。で、次サビですけど、これも8ビートのチャットシンコペーションがもうどんどん出てくるやつですね。カノンセイロードは、ワークをシンコペーション。ロックされたまま、次ですよ。やれよ、ダッツターン。ダッツターン。D7 で、やれやれ、ヘイ、今度も、ヘイ、ここ。ダッチッターン、これもカッティングですね。ダッチッターン、ダッチッターン、 D7 でこのカッティング、タトッターン、タトッターン、歌に合ってますからね。やれやれ、ヘイ、今度もヘイ、壁も吹いちゃう。こんな感じで決めが入ってきます。もう次々とね、新しいリズムが登場するんです。で、これを繰り返していくと。で、最後の最後、エンディングのとこでね、サビの一番後半、無敵のヘイ、オイラがヘイ、そこで待っているからやってみましょう。そこで待ってるから、せーの、そこで待っているドラゴンドールスーパーゼン。ここのところはさっき出てきた3連のね、サビ前のとこと同じ F で、タートタートタータートタートタ、はい。その次 Aマイナーで止まる。王様もおったまげ、このおったまげでユニゾンで最後エンディング、かっこいいバージョンでコードを弾きます。おったまげやってますと、シンコペーションから始まる F7、さっき出てきた F7 ですよ。せー、おーさーまーも、おったまげです。おが F7、おーたが Dm、た、まが C、ま、げが Am です。めちゃくちゃ細かくないですか？おーさーまーも、おったまげ、こんな感じになります。これはですね、限界突破サバイバーかなり来てますよ、これ皆さん。これ全部のリズム、ほぼほぼ違うリズムが来てですね。最後の最後、おーたまげーでも、おーたまげー、かなり早いですから、ここも。だから、あえてアレンジとして、おーさまもおーたまげーってゆっくりになるのもおすすめですね。すごい早いから。ということで、これ説明するだけでもね、もう大変なぐらいのリズムアレンジがもうね、ハイパーな曲なんですよ。さすが限界突破サバイバー、ドラゴンボールスーパー。このぐらいエネルギッシュです。さあさあ、これをですね、じっくりまずパートごと分けて練習していくのがいいと思います。これ8ビートが基本になってるんで、かなり面白いとは思うんですけど、これ通しでね、これ全部歌いながらやるっていうのはね、かなりこれレベルは高いと思いますけど、その分スーパーですから、ドラゴンボールスーパーですから、夢中になってできるかなと思います。まあ、まずはシンプル簡単バージョンで歌をマスターした後ですけど、順番はね、じっくり取り組んでみてください。もちろんね、これ演奏名もですけど、そのドラゴンボールの世界観とか、この何、前に向かっても行くぞ、今だ、限界突破みたいな、そういうパワフルな感じも忘れなく。さあ、それではやっていきましょう。限界突破サバイバー、氷川きよしさん。ガズレレルかっこいいバージョンやってみる。 1, 2, 1, 2, 3. コフスと宇宙へ Go、 最先端の夢中を通る。
ガズレレ流かっこいいバージョンやっていました。これはですね、なかなかすげえ曲でございました。いやー、夢中になるどころかもうね、ひっくり返りそうなぐらいのね勢いですけどですね、楽しいですよ、できるようになると。まあ次のリズムを先読みしていかなかったらちょっと追いつけないみたいなところがあるんですけど、じっくりと取り組んでいきましょう。さあ皆さん、お知らせ、4月1日の16時からガズレレ YouTube チャンネル、今見てくださいてるので、あのね、春桜祭りYouTube 生配信ライブやりまーす。誰でももちろん参加可能でございます。ぜひ今、皆さん、今すぐスマホの予定帳とかこう手帳に書き込んでください。4月1日16時から YouTube、ガズレレ YouTube の前に集合ですよ。春の曲、桜の曲、いっぱいガズさんと一緒に弾いていきましょう。その中で、ガズさんの曲、歩くという曲があるんですけど、それのミュージックビデオを公開しちゃいたいと思います。皆さんお楽しみにしておいてください。間違いなく予定入れましたか？はい。で、今も言ったんだけど、このガズのウクレレたち、ただいま大好評で販売中ですからね、こっちも概要欄に貼っとくんで、ぜひチェックしてください。2023年ガズレレ生誕10周年ということで、東京、名古屋、大阪でイベント開催したんですけど、もうソールドアウトになってくれてありがとうございます。追加公演決定です。5月の14日日曜日、吉祥寺 GB で夕方の部、これが予約スタートになりました。ぜひ皆さん、買い逃した方、どうしようかなって迷っているうちにソールドになっちゃった方、概要欄に貼っておくんで、ぜひ、予約してください。待ってます。そしてね、ガズレレではいろんなことやってるんですけど、ガズピアノっつうのやってるんです。知ってましたか？鍵盤楽器もガズレレスタイルで、どんな方でもすぐ弾けちゃう革新的な、YouTube チャンネルがあるんですよ。これ、ガズピアノでね、YouTube 検索すると出てきます。本が出てますか？リットミュージックさんから出てますよ。ぜひ皆さん、これ覚えておいてください。検索して、今、楽器さんとか本屋さんにも売ってると思います。そしてガズレレではですね、ガズレシピというアプリがあってですね、アプリ、スマホとかタブレット皆さん入れておいてください。入って、そこで何ができるかというと、楽譜が見られます。無料の楽譜もあるんですけど、有料の楽譜がもう山ほどあって、もう何百曲もそこで、要はこうスクロール、自動スクロール機能とかメトロノーム機能とかってなかなかすごいいいことになってますんで、ぜひアプリ入れるだけでもまず入れてみてください。そしてそれのね、書籍版も出てますからね、これ本にもなってるんですよ。 Amazon などで販売中。ガズレシピ書籍版もぜひチェックよろしくお願いします。あと、いつもでガズが使ってる G ラボウクレレについているこの水引きだとか、はい、このストラップだとかキャップだとかね、 T シャツとかいろんなグッズあります。このグッズページ、ホームページに載ってますのでね、いろんなグッズも探してみてください。そんな感じで、あっちからこっちからもうめちゃくちゃもう楽しく音楽やろうぜということで、盛り上がって盛り上げていっております。ぜひ皆さん楽しく音楽していきましょう。さあ、本日はレッスン動画をご覧いただきましてありがとうございました。またお会いしましょう。それではね、バイバイ。